はい、ではおかっちです。よろしくお願いします。投げ出す子をやり抜く子に変えるキッズコーチのミスターおかっちです。よろしくお願いします。はい、前に回す素敵な紹介ありがとう、ね、10秒前に前説振ってすぐできるもんやね。緊張してありがとうね。はい、ということで今日は、同席ナイスです。姉ちゃんがいてくれたかな、姉ちゃんがいてくれたかな。これありがとうね。ものすごい心困った、ボートなんでなかなか消すのは忍び難く、消さずに残しておかせていただきました。はい、ということで、5月の20日にこのやり抜く子と投げ出す子の習慣という本を出版させていただきました。これどこかで見たことあるという方、ちょっと挙手いただけたら、どこかで見たことあるねという方、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。今日はね、この本の話もそうなんですけど、やり抜く子の育て方というテーマでお話ししたいと思います。突然ですけど皆さんに質問です。質問、セブンイレブンに行ったことがあるという方、手を挙げていただいていいですか。セブンイレブン、セブンイレブン、ありがとうございます、ありがとうございます。ではセブンイレブンの看板をなんか見たことあるという方、行ったことある方ですかね。見たことある方多いですね。はい、ありがとうございます。それではセブンイレブン、あれは全部アルファベットで書いてるんですけども、どれか一つが小文字やったんです。それを知っているという方いますか。はい、想像してください。皆さんは、毎日行かれてる方もいるだろうし、どこかで看板を見たことあるという方がほぼ全員でした、ね、セブンイレブン、英語で書くと、うちも英語の教室やってるんで、セブン、セブン、ここまでですね。セブン、あ、チェック、ネットダメですよ、ネットチェックダメですよ。ネットダメ、ネットダメ、ネットダメ、セブン、入れ、文ですね。はい、はい、このね、これ全部大文字なんです。大文字なんですけど、この一つが小文字やったんですよ。皆さんの記憶のどこかに絶対あるはずです。なぜなら、看板を見たことあるから。ですよね。ちょ、10秒考えてください。セブンイレブンのどこかが小文字です。どこでしょうか。10秒間。はい、それでは、皆さんに聞きましょう、ね、S だという方手を挙げてください。あ、1人、じゃあ P、 どれか1回手を挙げてくださいね。 V、 E、 M、 E、 L、 E、 V、 E、 N。 はい、正解は皆さん、今携帯でチェックしてみてください。どうでしょう、携帯持ってますか。スマホでセブンイレブンって 出したら出てきます。セブンイレブンで出したら出てきます。はい、セブンイレブン、 Google でもサファリでも、Firefox でも何でも OK です。セブンイレブンってカタカナで入れたら、画像が出てきますので、どこか分かるはずです。どうでしょうか。セブンイレブン の、 画像のところを Google で入れるだけから、画像を入っていって、何でやろ、あ、そうそう、これは分かりました。出た、あんなの出てますよ、ほら。さあ、答え分かった方手を挙げてください。はい、1人、あ、2人、3人、どうでしょう、皆さん。あと5人ぐらい分かったら正解発表しましょうか。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。セブンイレブン見てくださいね。はい、はい、正解は これですね。ここが小文字の N になっていたんです。はい、これ知っていたという方手を挙げてください。はい、じゃあ、セブンイレブンに行ったことあるという方手を挙げてください。で、その看板を見たことあるという方、そのまま手を挙げてください。で、ここが N ということを知っていた方は手を挙げてください。ゼロですね。これってこれどういうことでしょう。これどういうことですか。
ゆきさん、これってどういうことですか？聞きますか？どんどん聞いていくスタイルでね。これ皆さんは看板見たことあって行ったこともあるはずです。この近くにも3軒ぐらいあるんです。セブンイレブン。でも、ここの N は気づかなかった。それは何ですか？見たつもりで行ってた。拍手してください。ありがとうございます。そうなんですね。人間っていうのは、見ているようで見ていないんです。ね、自分の目で見ているもの全ての情報として頭に入っていないんです。自分が見たいものしか見ていない。でもね、今日ね、もうこれ出るじゃないですか。この教室出てセブンイレブン見つけるでしょ。次はどうでしょう。これ皆さん見えると思いますか？これ見えるという方は手を挙げてください。はい、ありがとうございます。これ何でしょうね。これなんですよ。今日やるのはこれです。今アンテナを僕は皆さんにプレゼントしたんです。アンテナですね。ここは N だよっていうアンテナ、その情報を受信するアンテナを手に入れたら、皆さんは次セブンイレブンに行ったらセブンイレブンが小さい小文字として見えるようになるんです。でもアンテナがなかった今日までの話はこの N が見えてなかったっていうことなんです。今日の講演会でも皆さんが今まで見えていなかったものを見えるようにするためのアンテナをプレゼントしたいと思います。もしかしたら子供さんを見ていていいところ一つも見つからへんとか、もう何も良いところないし、できるところないし、才能もないし、可能性もないし、いつもイライラするわ、そして自分の子育ても全然あかんわ思っている方でも、もしかしたらポンってアンテナを立てたら、お子さんのいいところとかできてるところとか、ちょっとでも進歩したところとか進化したところとか、才能とか可能性とか魅力とかが見つかるようになります。ですので今日は最後までお付き合いいただけたら幸いです。よろしくお願いします。まず簡単に自己紹介させてください。1980年大阪生まれ40歳です。昭和55年生まれですね。55年で大阪で生まれました。で京都の大学を卒業して、そしてここの和歌山に来ました。で和歌山に来た時、僕はあれですわ、製薬会社で営業マンやってたんです。あ、どうでしょう、バイバイ、おかちの声聞こえてる？取れてる？あ、聞こえてる？ OKOK、 はい、製薬会社の外資系の MR をやってました。うつ病の薬をこうやって使ったら安全やねとか、こうやって使ったら危ないよっていうのを精神科とかメンタルクリニックの先生に案内するというお仕事です。でその仕事をしている中で、うつ病っていうのは何なのか、治すこと大事ですよ。だってうつ病の8割が自殺する人の8割がうつ病が潜んでいる。だからうつ病を治すことで日本の自殺者は減る。だからうつ病を治すことは大事だ。でもならないようにすることってめちゃくちゃ大事やな。でうつ病にならないようにするためには、社会に出るための出る前の教育が大切だ。そのように僕は考えて、30歳の時に会社を辞めてアメリカの大学院留学し、そしてスポーツ心理学、いわゆるスポーツを通じた人格教育プログラムを勉強しに行きました。そして2014年、ちょうど7年前です。7年前この和歌山に帰ってきました。で帰ってきてここピーターソックスを立ち上げました。でこのピーターソックスっていうのは、学校の勉強だけじゃなくて、学力だけじゃなくて人間力を育てる学校、それをコンセプトに英語やったりダンスやったりバスケやったりヨガやったり将棋やったり、とにかくやっててワクワクするものをやっています。はい、そんな感じです。ということで今日はね、早速ですけど、やり抜くことの育て方というテーマでお話ししたいんですけど、この本を先月発売したんですけど、この本を出版するまで、出版する前から現在まで僕ね、50回ぐらい講演やってるんですよ。50回ぐらい講演やってて、その講演っていうのも鉄板で、もう聞いててめちゃめちゃ分かりやすくて、めちゃめちゃ面白くて、それすぐに使えるっていう実践が満載の講演会をやってたんですけど、今日はその講演会をやりません。今日はやらないです。今日はね、やらないです。今日はね、それ僕ワクワクしないので僕やらないです。今日は、皆さんにお伝えしたいテーマっていうのが、自分が感じた気持ちを大切にしようねっていうお話を今日はしたいと思うんです。で、その前々から用意したことっていうのは、まあ、もちろんいいんですけれども、それよりも今僕が皆さんの顔を見て、皆さんが感じていることを僕も感じながら自分の言葉で伝えていく、そういうことを約40分ですね、やっていきたいと思います。いわゆる即興ですね、ほぼ即興で、まあ
話したいことをね、もういっぱいこうわーって書いてきたんですけど、これ点と点が全然つながっていない感じなんで、これがどういう形でつながっていくのか、そしてどういう風に一つの物語として皆さんと一緒に共有できるのかっていうのは僕自身わからないんで、めちゃくちゃ楽しみです。はい、ということで、まあ、早速紹介していきたいんですけど、アンドリーちゃんですね。はい、ヤギの心の育て方ということなんですけど、そもそもやり抜くことは何かってことですね。やり抜く子、僕の中では自分がやるって決めたことを最後までやり抜く子、いわゆる情熱の持続力が非常に高いです。やりたいっていう気持ちがずっとやりたいなんです。普通の人はやりたいって始めたことでもなんかずっとやってたらやらなあかん、やるべきってなって義務感がこう降ってきてやりたくないことに変わったりするんですけど、やり抜く子はやるべきことをやりたいことに変えるんです。やりたいことをやりたいまま、やるべきこともやりたいことに変える、そんな子がやり抜く子です。で、やり抜く子っていうのは一言で言うと自分軸を持ってるんです。自分の軸、それは自分の心の声に素直に従って生きるということですね。はい、この自分軸ができている人は3つのステップ、3つの軸が通っているというふうに僕は考えています。これが今日のメインテーマです。3つの軸、どうでしょうか。感じる、考える、自分軸で生きてる人っていうのは感じる、考える、行動する、これが一つの、あ、どこか適当に座っていただいて OK ですよ。はい、これが一つの軸につながってるんですね。はい、どういうことか、自分がやってみたい、あれ楽しそうじゃない、これ面白そうじゃない、この何やろ、この石をひっくり返したらダンゴムシいるかなとか、アリさんたくさんいる、もうこれちょっとついてみたら面白そうやなみたいな、ちょっとやってみたいっていう衝動性だったり、面白そうやなっていう興味とか関心、それをまず感じられるんですね。自分が楽しいことを感じられる、で感じたことをじゃあ考える、どうやったら楽しくなるだろう、どうやったらもっと面白い鬼ごっこを開発できるだろうっていうことを、自分が感じたことを実現するためにどうやったらいいのかを考えて、それを作戦を立てて行動する、そして行動したら面白かったとか面白くないとか、楽しかった楽しくないっていろんな結果が出てきますよね。その結果をまた感じて、そして新しいことを考えて行動するっていう、この一つの感じる、考える、行動するっていうのがしっかり通っている、これがやり抜く子です。やり抜く子、はい、この感じる。じゃあ投げ出す子っていうのは自分がやるって決めたことを最後までできない、途中で投げ出してしまう子、投げ出してしまう子はどうなのかっていうと、これがねめちゃくちゃちっちゃいんですよ。全部めちゃくちゃちっちゃいんですよ。自分で感じるということと考えるということと行動する、全部ちっちゃいんですよ。これマサルさん、なんでこれ投げ出す子は感じる心とか自分で考える力と行動するのがちっちゃくなってると思いますか。自信がないから。ありがとうございます。じゃあゆきさんどうでしょう、なんででしょう。正解ないでしょ、感想でないでしょ。本気じゃないか、ありがとうございます。そうですね、本気じゃないとかからとか自信がないからとかいろんな考えがあります。でも、一つ言えること、子供の時っていうのは周りからの評価とか周りの言葉がすごい影響するんですね。で、何をするにしてもこっちやった方がいいよとか、そっちじゃないよとかね、今そっちじゃない、今は勉強、ゲームじゃなくて勉強しなさいとか、親からの指示とか命令とか、もっとこうしたらいいよっていう失敗を先回りして、子供ではなくて親が考えた答えを子供に教える、つまり子供は自分で考える機会がなくなったりとか、その先回りしてるから行動する機会
回も奪われてしまうんですね。だから行動する力とか考える力がどんどん小さくなっています。そしてプラス泣いてはいけませんとかね、お兄ちゃんだからしっかりしなさい、我慢しなさいっていう風に自分の気持ちを表現することを禁止されたり否定されると、自分の気持ち、そのままの気持ちを出したらダメなんだっていう風になって、ちっちゃい自分、まあ、インナーチャイルドとかいろんな言葉があるんですけども、ちっちゃい自分を自分で閉じ込めてしまう。そのままの自分出したらお父さんにもお母さんにも嫌われるし、みんなにも認められへん。ここで居場所を作るためには自分を出したらあかん、本音を言うたら嫌われるっていう風になって、自分の身を守る手段として本当の自分を隠してしまいます、ね、だから自分で感じる心がどんどん弱くなっていく。だから自分で感じる、感じるままあれやりなさい、これやりなさいって言われた、与えられることを一生懸命頑張るんです。だから一生懸命頑張るから周りの人からしたらいい子とか、素直な子っていうふうに評価をされます。大人の言うこと、そして周りの言うことを聞くから、この子はいい子だねって言われるんです。でこの子はいい子だって言われるためにますます頑張る。で頑張るから褒められる。だから頑張るんですけれども、自分が本当にやりたいことっていうのが井戸の中に隠されてて分からない、つまりやりたいことが分からない状態でやるべきことをやり続けて、まあ10年20年とそれでいいかもしれません。でも社会に出たら、社会に出ていろんなことを求められて、それを答えていくうちに、各地もちょっとなったんですけど、うつ病になってしまったり、不安障害で悩んでしまって眠れなかったり、自分の力が発揮できなくなる。なぜなら他人軸で見てるんです。ここの自分が本当にやりたいことを瞬発点にせぬまま、あれやりなさいこれやりなさいというやるべきことを出発点に生きているから、エネルギーが枯渇してしまう、つまりバーンアウト症候群、燃え尽きてしまうんですね。燃え尽きてしまう。だから僕が提案したいのはここですね。感じることを出発点にしようねっていう話、もう今日はこれだけです。もうここの感じるということ、自分の気持ちを感じる、なかなかうまく言葉にできません。でもその気持ちを感じるということ、それを言葉にできないことを周りにいる大人の方、先生方が言葉にしてあげる。そうすることで、あ、自分は今こういう気持ちなんだ、悲しい気持ちなんだ、順番抜かされたからたけし君にムカついてるんやっていうことが分かってきます。で分かってきて、分かってくるけど、それをどう表現するかまた別の話です。その怒りをそのまま怒りとして表現したら、やっぱりその対立しか生まれなくて、そこから居場所がなくなるってことがあるかもしれないので、感じるってことは大事だけど、それをどう表現するのかっていうのはまた一緒に考えていこうってことです。でもとりあえず、9歳まで、特に9歳までは感じる気持ち、どんな気持ちでも大事な気持ち、怒りもあるし、楽しみ、悲しみ、腹立たしさとか、いろんな気持ちがあるんですけど、その気持ち、どんな気持ちでもあなた、大切なあなただから、大好きだよと伝えてあげるとか、ここの感じるということを大切にしてほしいなというふうに感じてます。はい、でさらに言うと、やっぱこう投げ出す子っていうのはこういうふうになったときに、外側にね、アンテナが立ってる状態ですね。外側にアンテナが立ってて、真ん中が空っぽになるということです。だから周りからの期待にはうまく応えることはできても、あなたはどう生きたいんですか、これからの人生どういうふうに働いて、どういうふうに暮らして、誰とパートナーとして生きていきたいんですかって30歳になって聞かれても答えられない。そうなるとやっぱ苦しくなってきます、生きづらくなっていくので、しっかりとここの自分の心の内側にアンテナを張って、自分は今どんな気持ちなのかなとか、何にモヤモヤしてるのかなっていうことを感じる機会を与える、これがねとても大事なのかなっていうふうに僕は思っています。はい、こんな感じかな。はい、こんな感じ で今日はじゃあそれぞれどうやって子供が感じる力、どうやって子供の感じる力を伸ばしていったらいいのかということが1つ目、そしてどうやって考える力を伸ばしたらいいのかっていうのが2つ目、そしてどうやって行動する、そして継続する、やり抜く力を伸ばしていくのかっていうことを3つ目までちょっとね話せるか分かんないんですけど、こちらを順を追ってお話ししていきたいと思います。早速ですけど皆さんに質問です。
はい、子どもの自分の気持ちを感じる力、いわゆる感性を伸ばすとか、ね、いろんな言葉がありますけど、感じる力を伸ばすためには大事なことは何ですかというのを今思いのままそこにある紙に書いていただいていいですか。子どもの感じる力を伸ばすために親としてできることは一体どんなことがありますかということを、どのページでもいいので1分半ぐらいで記入していただいてもいいですか。出ましたでしょうか。はい、ありがとうございます。じゃあ皆さんに拍手をお願いします。はい、ありがとうございます。はい、それでは何人かご支援いただける方いかがでしょうか。当てましょう。お願いします。2人の方は自分のやつでも大丈夫です。はい、一緒に話してて、あ、これ一緒だって言ってたところが、本当に好きなことを忘れないようにできる環境を作ったりだとか、こう声をかけるとか、ね、大人って先お父さん言ってたみたいに、どうしても止めちゃう、ね、結構あるけども、そこはふっと我慢して、やりたいのやってみようやっていう風に、でもそれをやりたいってね、その思えるような声かけたり。環境を作ったりすることも大事かなと思います。はい、ありがとうございます。はい、それではお願いします。一緒に、ほとんど一緒だったんですけど、否定しないこと、はい、あと経験をたくさんさせてあげることと、ルイちゃんが私は何々っていう練習をするっていうことは私も書いてなかったので勉強になりました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。では最後にお願いします。私も今、深いお話をしてもらって、まあ、同じ共通してたのか、一緒に楽しむ、一緒に体験する、たくさん会話をして共感したり、一日の出来事とか思ったこととか、それの子供と同じように目線で聞き取ったり、どう思ったのっていうのを話す機会を作っているっていうのが、はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。たくさんのご意見をしていただいて嬉しいです。もう本当にいろんなやり方があると思うんですけども、やっぱ否定しないってことはすごい大事なのかなと。子供の思ってる気持ちを、その怒ってはダメですよとか、叱ってはダメですよとかいう前に、まずそれを認める。これね、ものすごく僕すごいいつもやってるんですけど、認めるっていうこと、はい、認めるっていうのは褒めるってことでもないんですよね。今その怒ってる状態をただ言葉にするだけ、座ってますね、これ携帯取ってますね、白い服着てますねっていう、この評価じゃないですか。その怒ってるそのままを認める、そのまま認める。その子供の気持ちを受け入れられない時もあると思うんですね。そんな時でも認めることができると思うんですね。今怒ってるんだね、怒ってるんだね、今悲しいんだね、これ全然違うんですよ。褒める、別に褒めなくてもいいんです。でもこの認めるということ、怒っているそのままを言葉にする、退屈そうにしてるんだね、これがね、とても僕は普段のレッスンの中で一番気持ちっていうところではすごい大事にしてます、認めるっていうところ。それ以外には子供が今こだわっていること、もうしょうもないこだわりかもしれへんけど、そのこだわりに興味を持ってあげること、ね、アリの行列をこう並んで一緒にこうね、更新してる姿であったりとか、笛でこう剣の侍ごっこしたりとか、どんなことでもいいんですけど、子供が今楽しんでると思ったこだわりを持ってるところに、認めてあげるっていうところがすごい大切なのかなというふうに感じてます。はい、認める。はい、それでは2つ目、考えるっていうのですね。考えるということ、これね、ものすごく僕大事にしてるのが、どうやって考える力を高めたらいいのかってことなんですけど、 G2 を疑問語でっていうことなんですよ。疑問、はい、これはコーチング、社内の講師の研修の時もそうだし、スタッフの研修の時もそうですし、子育てのコーチングの時もそうなんですけど、
この G2 を疑問語で言うってことをものすごく大事にしてます。はい、あの考える力を高めるためにこれはちょっとね解説したいと思います。G2 ということなんで G1 と G2 と G3 3つのゴールがありますあるっていうふうに僕は考えて G1、G2、G3。 はい、G1 が、行動、まあ手段かな、手段とか行動ですね。で G2 が目的で G3 がビジョン、さらに抽象度が高い、上の概念ですね。で、考える力を奪う声がけは G1 の指示語であったり G1 の命令語なんですよ。ゲームをやめなさいとか今から漢字ドリルをやりなさいっていうのは具体的な手段を提示してますよね。漢字ドリルをやりなさいとかゲームをやめなさい。もちろん、こういうアプローチもすごい大事なこともあるんですけども、低学年3年生4年生ぐらいになったら自分で考える力を高めることも大事です。言われたことを言われたままやるだけではなくて目的を教えてもらってその目的を達成するためにはどうしたらいいのかって考える力が大事です。なので G1 を指示するのではなくその G1 の上の概念にある目的を疑問語で聞くと言います。疑問語で聞く、これ前々これやったらどういう風になりますか。漢字ドリルをやりなさいっていうことを G2 で目的で聞くと、でこの前研修でやったんですけど、漢字を学ぶことが目的ですね。はい、そうですね。漢字の力をつける。例えばこれやったら、漢字ドリルをやりなさいではなくて漢字の力をつけるにはどうしたらいいかなっていうふうに疑問語にするってことなんですね。これも、そこの G2 で言われてどうしたらいいかなってなかなか自分で G1 を生み出せない人もいると思うんですね。でその時は一緒に G1 を考えてあげたいと思うんですね。その時にいきなり G1 で漢字取りをやりなさいとかゲームをやめなさいっていう答えを指示するのではなくてその答えの 上にある問題を問いかけてあげる。なんで漢字の力つけたいと思うんだけどどうしたらいいかなってアイデアが出てこなかったら、漢字取りをやっていくのはどうっていうふうに指示をしていく。その2段構成で問いかけてあげることで自分で考える力がつくのかなと思います。でさらに言えばこの G1、G2、G3、 この G3 を持ってるっていうのはすごい大事ですね。レンガ職人の話って聞いたことある方いますか。3人のレンガ職人の話、ありがとうございます。いいそうです。はい、はい、あ、じゃあちょっと説明をしていただきますね。3人のレンガ職人がいたんです。3人とも同じことやってました。あのレンガを積むってことやってたんですよ。レンガを積むということ、3人ともね。で僕通り過ぎるときにその A さんに聞きました。何をやってるんですかって。じゃあ A さんはこう言いました。見たら分かるやろ、レンガ積んでんねや、お金稼ぐために仕方ないねんって言ってました。で B さんにも聞きました。B さん何をしてるんですか。同じことやってるんですよ A さんね。で B さんはこう言いました。こうやってレンガを積むという仕事をして家族を支えているんだよ。で C さん、同じことやってる C さんにも聞きました。 C さん何やってるんですか。で C さんはこう答えました。これは大聖堂を作ってるんだよ。大きな教会を作っているんだ。これ今私がやってる仕事が10年20年経てば世界中から苦しんでる人がここに来て癒されていくんだよ。そんな偉大なことに携われて私は幸せだって言ったんですよ。これいちかちゃん、この違い何やと思う。 A さんと B さんと C さんはみんな同じことをやってました。レンガを積むということをやってた。何が違いますか。似ている目標ですね。ありがとうございます。そうなんですよ。
見ている目標が違うかったんですよ。 A さんはここやったんですよ。連打を積む、見たら分かるやろボケ、ここ G1 レベルで仕事をしていた。でも B さんは目的があった、家族を支えるために仕事をしていた。でも C さんはその目的、目標の先の目的、目的の先のビジョンですねを見ていたんです。このレンガを積むという仕事をやった先にたくさんの人が苦しんでいる人が来て、そこで癒されている姿がここに絵に浮かんでたんですね。絵に浮かんでた、ね、これものすごい大事なんですよ。やり抜く子と投げ出す子の一つの大きな違いが G3 を持っているか、それとも G1 で生きているか、この違いなんですよ。親から言われた漢字ドリルをやっていること、その漢字ドリルをやった先に漢字検定テストに合格して、自分が行きたい中学校に入学し、そこで恐竜博士になるっていうような G3 を描けていることは、全然今やってる漢字ドリルのモチベーションと集中力が変わってくるんですよ。で、投げ出す子は無理やりやらなければならないから努力してやるんですよ。でもやり抜く子はやりたいことをやってるから夢中になってやるんですよ。やりなさいって言われなくても、自分からやりたいからやってるから夢中になってる。だから努力は夢中に勝てないんですよ。で、夢中になるためには G3 を子供に描かせることが大事なんですよ。 G3 をだから G1 ばっかで指示してたら G3 が描けないんですよ。 G3 はだから漢字取りやりたい、もちろん指示することは大事なんですけども、その G2 漢字力をつけるためにどうしたらいいのとか、で子供が漢字の勉強してたら、その漢字をやってったらどんないいことがある、あ、これ本にも書いてたんですけど、どんないいことがあるのっていう問いが、どんないいことがあるのっていう問いが、G1 を G2 にして G2 を G3 にする、これ抽象度を上げる質問なんですね。子供に聞きました、漢字ドリルやってる子供に、その漢字ドリルやったらどんないいことがあるの、聞いたらその子供は漢字の力がつくんだよって言いました。じゃあもう一回聞きます、漢字の力がついたらどんないいことがあるの、これが G3 を聞く質問ですね。例えば自分が行きたい中学校に行けて、自分がやりたい部活に入れるとかね、これが G3 なんですね。で、そこまで描けたら、じゃあたけし君は自分が行きたい中学に行って、中学校でやりたいことをやりたいんだね、やりたい部活をやりたいんだね、そのために漢字力をつけたいと思ってるんだ、だから今漢字のドリルをやってるんだね、今漢字のドリルをやってるのは漢字の力をつけて行きたい中学校に行くためなんだねっていうふうに答え言ってあげると、そうなんだってなって、子供の中で G1 と G2 と G3 が一つの道になるんですよ、ね、一つの道になる。だからつまり G3 を描きながらレンガを詰めるんです。 G3 を描きながら漢字ドリルをやれるんです。そうなればやらなければならないことがやりたいことに変わるんですよ。これがミッションを持つとかビジョンを持つってことなんですけど、目標の先の目的を明確にするってこと、これがとても大事なのかなと。なのでちょっと話飛びましたけど、考える力を高めるときには G2 を疑問語で、ね、G1 で指示するんじゃなくて、その上の概念である G2 を問いかけてあげる、そして G1 を一緒に考えていくということ、このアプローチが僕はものすごく大事なのかなと思ってます。で、実際僕もね、中学受験ものすごい頑張ったんですけど、中学受験、この中学に合格したら高校の大学はもう勉強せんでいいって聞いてたから、もうその中学受験だけはめちゃくちゃ頑張って、でも中学受験合格しました。で、僕勉強をやめたんですよ。だって中学受験に合格するために勉強をやっていた、ね、勉強やった。でも中学受験に合格した、その先なかったんですよ。なかったからもう勉強しなくなったんですよね。そういうこと多くないですか、日本で。大学受験し合格して大学で勉強してる、この2人はね、後ろに2人はめっちゃ勉強してるけどね、今日もね来て勉強してるけど、だから僕自身もそうやったけど、大学でちゃんとで目的を持って勉強してる人がいないんですよ。それは G3 を描いていないから、この G3 を描く教育を中学高校、小学校中学高校でやっていないからなんですよ。とりあえずテストで2点取る、そこまでしかなかった。テストでいい点とか、その先は何なの、いい大学に合格したらどうなるのっていう先を一緒に共有するということ、これがねものすごく大切なのかなと思っております。はい、ということでね、まあ今日はね、こういろいろと話しましたけど、行動力を高めるってことに関しては今日ちょっと時間なかったので、この本に50個ぐらい、どうやって子どもの行動力、そしてやり抜く力を高めるのかっていうことを書いてますので、もし興味のある方はこちらを手に取っていただけたら嬉しいです。
はい、ということで、まあ、約40分ぐらいかな、お話しさせていただきました。今日のテーマはやり抜くこの育て方ということで、一番最初に戻りますとこれですよね。やり抜くこと投げ出す子、やり抜く子っていうのは自分軸を持ってるんだ。自分で感じた気持ち、やりたいとか楽しそうとか、その状態は嫌やっていうモヤモヤする気持ち、その気持ちを出発点に、それを実現するためにはどうしたらいいんだろうって考えて行動し、そして行動したらいろんな人からの反応とか出てきます。その反応をしっかり聞いた上でまた改めて感じて、考える行動する、この、ね、スパイラルがぐるぐる回ってるということですね。これを回すことが大事で、特に日本の教育においてはこの感じるということをなかなか、させ感じるっていうことができない環境にあるのかな。なんで国語を勉強しないの、なんで歴史勉強しないといけないの、なんで算数勉強しないといけないのとか、その考えてる余裕も時間もなくて、とにかくテストがあるから勉強する、中学受験があるから勉強するということで、自分の気持ちを我慢してとりあえずもう行動する、こういうパターンが多いのかなと思っているので、特に小学生の間、この自分で感じるっていう力、自分自身が感じたどの気持ちも大事なんだっていうことを、お父さんとお母さんと教育者先生がちゃんと構成して認めてあげたら、自分の気持ちを上手に表現できるようになってくるのかなというふうに思います。で、一冊ね、面白い本があったんで紹介すると、これですね、はい、気持ちの本っていうことなんですけど、これはね、まあ、そこの、本棚にも置いてるんですけど、子供が書いたいろんな気持ちが書かれた本です。それは悲しいとか驚いているとか怒っているとかムカついているとか楽しいとか、いろんな気持ちがあるんですけど、その気持ちを一緒になって子供と考える、とても分かりやすいものです。3歳以上で読める本になってますので、こちらもぜひ読んでいただけたら嬉しいです。はい、ということです。今日のテーマはやり抜く子の育て方ということで、一番最初はセブンイレブンの話をしました。今日は僕一番最初に皆さんにお伝えしたのはアンテナをプレゼントするということです。アンテナをプレゼントする、そう、アンテナを立てたら今まで見えなかったものが見えるようになって、聞こえなかったことが聞こえるようになって、今まで知らなかった世界が見えてきます。それはアンテナを立てるかどうかなんですよ。で、これからの世界って地図なんかありません。そうですね、どうやって生きていったらいいのか誰にもわからん、こういう風にいてこっち行ってこっち行ったら成功するとか幸せになれるっていう、そういう幸せの地図なんてどこにもないんですね。どこにもない中で私たちは一歩ずつ進んで自分で考えて行動して生きていかないといけない。その時に大切なのはこのアンテナなんですよ。アンテナ、自分がどんなことに楽しいのかな、どんなことに悲しいのかな、どうやったらワクワクするのかなっていうアンテナを立てて、アンテナを立てて、そのアンテナを軸に考えて行動する、そういう中で自分らしい、どんな時代になっても最高の自分を表現してたくましく自分らしく生きていけるんじゃないかなって僕は思ってます。ですので、この感じるということ、このアンテナを子供にもプレゼントしてあげれたら嬉しいなと思います。最後になりますが、本日はありがとうございました。今日はとっても素敵なお話ありがとうございます。ありがとうございます。